到達できずに淘汰されてった奴らの道を通った俺、屍の上に成り立つ幸せなんて今だけは買っとけ。できねえ言い訳はいくらだってできるが、できる証明をし続けた俺がまだこの言葉を吐く意味が分かっちゃいねえようだな。お前は理解できていないっていう言葉さえも理解できないお前が感じるのは、頭の中ではムカつきしか出てこないはずだ。それをただ干渉して誰かのためって言って、お前の数少ねえ小さい知識で物を語るだけ、説教するだけはやめて。俺はそんなんはしねえ。自分を上げるためには誰かを下げる必要なんてねえ。己が上がっていけば他人なんて見えなくなるぜ。その俺がいつも一人で吐いてる孤独のこんな歌は誰かに届かず、台風すらも味方につける男。外は暴風、今こん中は最強。